さん、こんにちは。女子服大好き緑川です。今日は北陸新幹線で長野駅へやってきました。ドアが開きます。ご乗車ありがとうございました。長野の長野です。長野駅は人口36万7千人の長野市に位置します。1888年に信越本線の開通に伴い設置された駅で、東海道線の新橋から神戸の全通よりも1年早い開業です。現在は JR 東日本、北陸新幹線と信越本線、ここから北はしなの鉄道北しなの線、そしてこの先の豊野駅から JR 飯山線と接続します。北陸新幹線が1997年にこの長野駅まで開業し、東京から約1時間半で結ばれました。1998年にはこの長野で冬季五輪が開催され、フル規格の新幹線が大量輸送に大活躍することに。長野市は善光寺の門前に開かれた町として発展してきました。善光寺は平安時代以降には全国に名声が知れ渡り、周辺には多くの文化財があります。今回はその善光寺の参拝にも便利な長野電鉄に乗車したいと思います。長野電鉄の長野駅へは駅前の地下へ向かいます。地方鉄道では珍しい地下駅ですが、これについては後ほど。北陸新幹線のおかげで勤務明けの昼間には長野駅に到着することができます。すると長野電鉄の改札口前には人々が集まっておりました。俳優の六角精児さんが長野電鉄のロケを行っておりました。もしかしたら同じ電車に乗れるかもしれませんね。長野電鉄の長野駅は1928年に開業、駅の乗車は5798人です。駅の地下化は1981年で、地上駅時代には国鉄長野駅と貨物列車など直通列車用の連絡線がありました。今回は1日乗車券を購入して長野電鉄に乗車しようとここまでやってきたのでした。1980年代に開業した地下ホームはかつての東京の地下鉄を思い出すような雰囲気です。ホームに停車しているこの列車は特急湯煙号。かつては小田急電鉄のロマンスカーとして新宿と箱根を結んでおりました。おタバコはご遠慮ください。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はデッキでお願いします。到着時刻をご案内いたします。今後11時35分、また11時40分、遅くて11時56分、新州中の12時5分、終着駅湯田中12時18分、湯田中12時18分間までです。先頭の1号車では六角精児さんがロケを行っておりました。本日はこちらの長野電鉄3500系の定期運用最終日でした。せっかくなのでこの特急湯煙号で湯田中駅まで行き、東京の地下鉄日比谷線で活躍した車両にお別れ乗車がしたいと新幹線に乗って今回やってきたわけです。そして、呑み鉄のロケにご一緒できたこと、とても嬉しい限りです。六角精児さんと目が合い会釈したところ、会釈で返していただけました。お待たせいたしました。ご乗車ありがとうございます。この列車は、特急湯煙、湯田中行きです。権堂、須坂、小布施、信州中野、終着駅湯田中の順に停車してまいります。次は権堂です。
Thank you for using the Nagano Dentetsu Line. This train is the limited express Yukemori, bound for Yudanaka. The next stop will be Gondo. We will soon make a brief stop at Gondo. The stop after Gondo will be Suzaka.ゆけむり号は2駅先の権堂駅に停車。ここにはアーケードの商店街があります。この列車は特急列車です。ご利用には普通乗車券のほか100円の特急券が必要です。また先頭車両1号車は全席指定席の車両となっております。指定席のご利用には乗車券、特急券のほか先頭指定席券が必要です。乗車券、特急券、指定席券をお持ちでないお客様、お手持ちの乗車券で乗り越し乗車変更をご希望のお客様いらっしゃいましたら、これより車掌が参ります。お知らせください。合わせましてご案内いたします。当列車車内では長野電鉄オリジナルグッズを販売しております。人気商品の千系湯煙、2100系スノーモンキーのチョロ Q、 長野市は善光寺のお膝元、八幡屋久五郎の七味唐辛子缶、また車内販売限定商品、お湯を注いで飲んでいただきますティーバッグタイプのスノーモンキーそば茶を販売しております。グッズご希望のお客様、車掌がお近くを通りましたらどうぞお気軽に声をおかけください。ご乗車ありがとうございます。A 特急湯煙ゆらなか行き、次は須坂に停車いたします。それでは今回はこの辺で、次回は権堂駅からの続きをお送りいたします。本日もご視聴いただきありがとうございました。